今回のルートは栃木県にあるもみじラインです。鬼怒川温泉と塩原温泉を結ぶ道路で、2020年に無料化された元有料道路です。そんなもみじラインの一部 10km ほどの上りルートになります。太閤下ろしの滝駐車場の手前からスタートです。
ゴール地点に到着です。ご視聴ありがとうございました。